おお、でかいやん。きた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 。うおほほ。うふう。皆さんこんにちは。ローコスト釣り師アンカーです。今回は2月下旬中潮での釣行をお送りいたします。天気は快晴、風もなく絶好の釣り日和です。今回は瀬戸内海真冬の平場、何色で鯛が釣れるのかということを検証していきたいと思います。ネクタイのカラーリングも6色ほど購入しました。今年の冬の瀬戸内海は魚の食いが特に渋い年だと思います。魚が釣れない時は釣り具ばかりが増えていく、あるあるだと思います。今日の釣行で真冬のヒットカラーを見つけることができるのでしょうか。天野も少しやってみようと思います。ここ最近は天野でも釣れてません。最近は釣れていないので冷凍エビの量もこれだけしか持ってきてません。ちなみにこの餌箱も100均で自作しました。500円ほどでできました。今回の釣行計画では前半はピンポイントで岩場を流しカサゴを狙っていきます。後半は平場で様々な色の組み合わせを試していきたいと思います。また水中カメラを落とし、そこの様子を観察したいと思います。岩場のポイントに到着しました。早速水中映像を撮影していきます。水深は30メートル。この日は天気がいいので鮮明な映像が撮れると思います。はい、着底しました。これから岩場に向けて流す予定です。ここでここ近年の瀬戸内海の水質についてお話ししたいと思います。近年瀬戸内海では水質がきれいになりすぎているという問題が発生しています。プランクトンの餌となる有機物が不足しているためです。その有機物とは何を指すのかご存知でしょうか。実はそれは生活排水や工業排水に含まれているのです。高度経済成長期、まだ日本の法整備が進んでいない頃、工業排水や生活排水が浄化されずに海に排出されたため、海の不栄養化が進み、結果プランクトンの大量発生による赤潮や、海底にプランクトンの死骸が堆積しヘドロがたまるなどの問題が起きました。これを改善するために法整備によって海に排出できる工業排水や生活排水の基準を設けたのですが、その結果海がきれいになりすぎて栄養不足になるという事態に今陥っています。工業排水や生活排水をきれいにしすぎて排出すると海が痩せていく、複雑な問題だと言えます。現在排出する水質の規制緩和が行われていますので、もしかしたら豊かな海が戻ってくるのかもしれません。はい、余談が長くなりましたが、魚の姿が全然見えません。少し前から水中映像を撮影しているのですが、冬場は海藻が全然ありません。これが通常なのかどうか今後も調査を続けていく必要があると思います。船長の思惑通り岩場を流しているのですが、カサゴやメバルなどの根魚の姿が見えません。冬場は岩の隙間などに隠れているのでしょうか。さあ上の様子はどうなってるか見てみましょう。私が水中カメラで撮影中、船長にヒットです。船長は胴付き仕掛け、餌はイカナゴです。カサゴが釣れました。岩場のピンポイントの流しでカサゴを釣る、狙い通りです。ちなみに魚探にはこのような形で映っています。見づらいですが魚の姿が見えます。それでは天野を試していきたいと思います。船長がカサゴを釣っていること、魚探にも魚が映っていることから期待ができます。潮と同調しているためラインが真下に落ちていきます。と着底したと同時にヒットです。重さはあるのですが引きがないので魚かどうかが怪しいぐらいです。カサゴが釣れました。1投目の着底ですぐに来ました。孫針にかろうじてフッキングされています。天野で久々の魚です。ヒレにヒルのような寄生虫がついていました。
3匹ほどついていました。あまり気持ちのいいものではないので外します。って言った。浮き袋に穴を開けて生けすに入れておきます。ここで船の近くを漁船が通りかかったのですが、その漁船に鳥が群がるという奇妙な光景を目にしました。おそらく漁師さんが取った魚を少し撒いているのではないでしょうか。珍しい光景だと思いました。ここで再び船長にヒットです。カサゴが釣れました。イカナゴがマッチザベイトしているようです。ピンポイントでポイントを流すため船を何度も流し直しをします。ここは海底が岩の山場になっているため潮がそこにぶつかり、船の位置によっては船の流れ方がバラバラなのでポイントの上を流すということは相当難しいようです。狙い通りに船を流すという行為は潮の流れを読む必要があり、とても高度な技術だと思います。タイドグラフというアプリで釣りをしながら、その釣り場の風向きや潮の流れの速さなどを予測しながら釣ります。当たりがなくなったのでポイント移動です。移動後またまた船長の竿にヒットです。今の季節イカナゴに魚がよく食いつくみたいです。隣の県でイカナゴの漁が解禁になったという話も聞いたので、旬の餌を使うことで釣果を上げることができそうです。天野で釣れる時期はまだ先になりそうです。ここでもう一度水中映像を撮ってみたいと思います。着底しました。ここも岩場のカサゴのポイントになります。水深が20メートルほどしかないので船のエンジン音が聞こえてきますと、ここで岩場の隙間にチヌが見えました。その他の魚は確認できなかったので、やはり岩に隠れていて餌が来ると出てくる寝魚がいるのではないかと推測されます。引き続き天野で粘っていきますが、その時です。ダメじゃ。ちょうどいいサイズの石をかけたようです。少しドキッとしてしまうぐらいのちょうどいいサイズの石でした。さあいよいよ後半戦となる平場での釣行になります。まずは黄色系のヘッドに黄緑系のネクタイでやってみます。はい、釣れないので黒のヘッドにゼブラ柄のネクタイでやってみます。はい、釣れないので青色系のヘッドに青と黄色のネクタイでやってみます。それでも釣れないので白のヘッドにオレンジ系のネクタイでやってみます。魚の反応がなさすぎて竿先ではなく青空を眺めていたその時でした。お、船長の平場にヒットです。マジか。ドラグ引っ張っていくか。全然上がってない。なかなかいいサイズだと推測されます。ね、おそらく。おお、でかいやん。きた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 。おお、うふう。両型のタイが釣れました。やりやっちゃった。50ぐらいあるね。この時期はしばらく平場でタイが全然釣れなかったので、久しぶりのいい獲物です。羨ましい。船長の釣れた平場は金色ヘッドにオレンジ系のネクタイだったので、すぐに組み合わせをパクります。平場の期待感が高まってまいりました。その時、あー、バレた。お先におそらくタイのあたりを感じることができました。あー、バレた。当たった。そのまま止めずに巻き上げますが、追い食いまではしてきませんでした。ついに地合いが来たと期待感が高まったその時、また来た。またしても船長にヒットです。うい、走る走る。楽しそうで羨ましい限り。タイは40センチを超えると船の少し離れたところで魚体が見えるケースが多くなるような気がします。あ、結構大きいやん。40センチ強の両型のタイです。金色のヘッドを三角錐の形から丸型に変更します。どんどん船長の形に近づいていきます。
今回の検証結果ですが、船長のタイラバが一番釣れるということが分かりました。一応2人の中では金色 60g のタングステンのヘッドにオレンジ系のスカートが一番定番で釣れるという共通認識は持っていました。船長のタイラバの針は小さなものが5本も組み合わされており、フッキング力を極限まで高めているということが言えると思います。今回の実験結果ですが、今の時期タイラバはゴールド系ヘッドのタングステン 60g、 黄色赤カーリーのネクタイ5本針が釣れました。ちなみに私個人の釣果は最初の第1等の第1回目の着底でカサゴが釣れたのみとなりました。近いうちにリベンジ検証を行っていきたいと思いますので、楽しみにしておいてください。それではまた。